ますよ。えい半分えいえい、よし仏だ。やめろやめろ。おい残念残念。だいたいこの入りは仏だ。残念ながら違いますか。今回は違うんです。じゃこれ損じゃねえか。お前投げられただけじゃねえか。ごめんなさいごめんなさい。あ、そうそう、差し入れだったら置いとくし。あ、確かに確かに。あ、そうか、違う、持ってないな今日。違います、ボードゲームだって持ってないです。あれ、いや、ちょっとあの今日聞きたいことというか、うん、あって。聞きたいこと、うん、あの個人チャンネル始めたじゃないですか。あ、はいはいはい、個人チャンネル、はい、始めたね。あの、わ、気持ち悪い日にな、あの一番キモい4月とかでもなかったよね。あの一番キモい平日始めますって。そうそうそう、始めます。これ全員が様子を伺いながら動画を。あの今日から行くぞとかなく始まった個人チャンネルの話とか、なんかまあ聞けたらな。確かに、まあ、そういうのしてなかったじゃん。一切話せなかったよねここで。ツイッターぐらいでしょ。確かに、こだまとかね。確かに、そうそうそう、まあこれ見てる方でね、まだ多分個人チャンネルを作ったよっていう、4人全員作ったんですけど、それを知らないよって方多分たくさんいると思うし、うん、まあ、そっちで何やってんだろうとか、あ、確かに、うん、気になって手出してない人とかもいるかもしれない。あ、うん、確かに。なんかそういうのをね。でも俺から言えるのは、うん、俺以外のチャンネルは見なくていいです。いや、なんでだよ。なんでだよ。いや、俺以外だったら見なくていいですよ別に。普通にそれだったらいいけど。いや、でもみんな見てほしいね。ずるい。いいですよ。ずるいな。三人目であれはずるい。ちょっともう、じゃあ本当にごめんな、単純な疑問投げかけていい？うん、いや、皆さんに説明はそう、もちろん必要かもしれないけど、うん、え、自分の個人チャンネルの YouTube のアカウントで、うん、みんなの個人チャンネル登録してる？いや、してるよ。当たり前だよ。当たり前だよ。当たり前してるよ。研究生もメインチャンネルもしてる？うん、俺フリークのもしてるけど一応。いやそれはフリークは別にいい。それは深田由美さんね。それは深田由美さんね。してる？いや、してる、当たり前よ。いや、みんなのはしてるよ。見せれる？まぁ、あ、ちょっと見せんのはまた今度にするよ。嘘なの？マジで？いや、嘘嘘嘘。だって、いや、マジ。抜き打ちだ。抜き打ちだ。うん。いや、俺太郎に至ったらだって、あの、こんな、あの、生配信裏かぶりするやつ。いや、登録してる。ひどいよね、なんか。ひどいよ。ここ違うよ。じゃあ、しかもここでかぶってるし、荒川とミネコンもやってるんだって、4かぶりよ。だし、俺3回あって、3回とも俺多分先に言ってんだよ、絶対。あ、その俺今日やろうかな、ね、今日やろうかな、あの4年のゲーム、ゲームやってるんですけど、つぶやくかね。そうそうそう、でつぶやく前にも言ってんのよ、うん、あ、俺今日やろうかなとか、うん、で俺がやったのはチーズ牛の食べ終わるまで生配信あれかましてきたのよ。45分でしょ。マジキモい。仕方ないもん。めちゃくちゃキモかった。あの日にやったけダメだったらもう本当に。ちょ、あの、生の意味全くなかったし。テストしたかったんだよ。あれ、もう、できるか分かんなかったから。もう、いかんちゃん初めてだからね。めちゃくちゃキモかったよ。そう、分かんないから。やってみたかったのよ。忘れてないんだね。登録チャンネルは、登録チャンネル聞いてますよ。いや、でも、いや、マジでしてるよ。本当に。本当にこれ、こっちが本当にいいんだよね。これ、そうね。普通に。うん。登録チャンネルね、見させていただきます。すべて。はい。はい、太郎の登録しているチャンネルリストはこちらです。はい、上、ドン。はい。おお、まあ。まあまあまあ、まあ、普通に4人か。本ちゃんと、うん、うち個人3人。はい。他の人をフォローしてる。ちゃんとフォローしてます。いいでしょう。ありがとうございます。クリア。あぶねえ。クリア。あぶねえ。ちゃんとね、あの、みんなのフォローしてます。じゃあ、本ちゃんもフォローしてます、ちゃんと。はい。まあまあ、ここにプラス研究生とかね。あ、それはね、もうもちろん。要は、あらかとゲームとかする時間がかぶったりするから、うん。登録してると、なおいいね。うん。なお。急だよ。ちょっともう検索してきます、もちろん。すいません。よし。ヒゲボーイ。ヒゲボーイ。ヒゲボーイ。今日剃ってきてるし。ヒゲボーイ。まだ剃ってないだろ。これはヒゲボーイ。ヒゲボーイ。イェイ。いじんだよ、その。そう、お前もう、そう。調子よ調子よ。またくな、お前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 。いや、だから、あの、普段、その、登録、使ってるアカウントは、あの、もう、ずっと、
あの別にその発信するとかじゃなくて、その口数が多いな。言い訳か。もともと持ってた高い個人のやつね。使ってるから。わかるわかる。俺もそう。俺もそう。アカウント切り替えるでしょ。おやってた。やってた。多いな。違う。違う。違う。タルタルチェックしてる。チェックさ、チェック。おっ白やっとけよ。白いや腰中さんじゃないだろ。おっ白やばい。はい切り替えます。はい。はい出てきます。いや登録してる。よしてるしてる。登録してる。そうします。なるほどなるほど。誰だの。はい。え、俺だ。登録者のめめこちらです。何？一番上アバレルさんです。おい。ああ。もう一番上じゃねえだろお前。アバレルさんは。アバレル上って言うだろ。それって登録順になるんだっけ？俺ら多分そうじゃないよ。そうだっけ？違う、お前サイト開きすぎだろ。開きすぎお前ずっとお前タスク、お前タスクすごいな、お前すごいお前すごい量だな。そんなんの、そんなんの、まだいけすんだよ、そんなんの。ハッカーぐらいやられてるもん。大丈夫か。あ、よかった、俺スマホのいや、すげえ、さすがに、さすがにするよ。アベはしてんの。いや、俺はそんな、本当に違うのよ。だもうそうだって、お前だから。あ、いいよいいよ。白の携帯でも、雨からふっかけてしてないなんて。いや、そんなわけない。でも、それワンチャンなくない？やっぱ、インポスターだって、可能性あるから。ある。アメンガスこれ。アメンガスが。そうかな、アメンガスか。あれ、これ。会議ボタンね。もう、だから俺のチャンネルでは。だから、これで、ここの右下の登録チャンネル。あ、登録チャンネル。うん。出ました。深田歩美が一番上です。一番最初にやってんじゃねえか。おいおい、ざけんなよ。自分のアカウントでやる。なんで暴れるさんの時あんな文句言ったの。お前めちゃめちゃ健全だろ。お前さんがお前一番上じゃねえか。お前一番上に来るは聞いてなかった。これ似てるで、多分そうだ。あれ次あのそうおやつゲームチャンネルだったから、だから荒川の個人アカウントじゃなくて、だから見てるかどうか。だからそのあれが違うね。そうだね。もうあの字的にも違う。名前順でもないないってこと。うん。はぁ、あ、片指さんじゃないか、お前。お前、お前何言ってんだよ、お前。で、登録すんだよ。よく言えたもんだな、お前。そんな。まだ、他のもたくさん。まあまあ、もちろん、そうだよ。いや、そうよ。だって、まあ、おやつゲームもそうですね。こう。それわかるよ。研究生。わかるわかる。後輩たちのチャンネルね。フリークチャンネル。フリークまだわかる。そこは、まだ、そこまでわかる。うん。富田はオッケーでしょ。富田オッケー。まだ、その、座組みたいなもんだけど、座組囲んでねえから、別に。もう、片指さん。いや、違う。座組じゃないのよ。畑もだいぶ違うから、ここだけ登録してるね。個人だね。個人だよ。うん。まあまあ動画ももうその要は発表してから何本か上げていってる。上げてる。もう上げてる上げてる。うん。どうなん？ぶっちゃけ。ぶっちゃけ？うん。かかりすぎてるなと思うけど俺。二人。いやだいぶ。ここの二人って。違う。お前。お前だ。太郎。いやお前だかかってめっちゃ。いや絶対かかってる。かかってる。バカかかりしてる。俺かかってない。いやこれ。言ったらだって俺とアメ多分生配信とか多いのよ。ゲームとかそういうの多かったり。12時間配信もかかってるけどね。違う違う違う、かかってる。あれはでも本当にだって誰もともかぶってない時間だと、みんながやろうかなと思う時間に俺はやってないから。いやもう、で言っても発売日だけじゃん。発売日だけ。そうなのよ。発売日に7時間と4時間入れて1時間休憩してやってくれる。12時間かかってるやっぱ。いやかかっ、まあ、まるで高いかかってるからな、モンハン。まあまあ正直あの配信を見て俺は次の日買ったけどね。めちゃめちゃ影響されてる。購買意欲はそのなったけど。確かに、ね、なんか2人のチャンネルなんか1本目太郎なんだっけ。僕はまずはご挨拶からって話だっていう、もう一応なんとかって話だをちょっとテーマでやっていこうかなと思って。アメリカンジョークっぽいからね。なんとかって話だ。アメリカンなこと。僕のあれチャンネル、タローブギャラクシーチャンネルって言うんですけど、だからやだろ、自分で喋るのやだろ、めちゃくちゃ恥ずかしい。しかも雨の挨拶動画に誘発されてたったからね。だから違う違う、それに関しては助けてあげたって言ってほしいわ。は？いやだから助けてあげた。なんかあげたのよ、雨が一本目。あ、そうだよ。お願いしますみたいな。騙してね。でどうしようみたいな、なんかいやこんなんでいいのかなみたいな。すごい照れてたんですよ。で照れてて。雨
メ照れてたの。照れてた。照れてたの。照れてない。これでいいのかな。照れちゃってて。困惑よ。みんな大丈夫なの？カメラの前に照れてない。照れてない。回してんの見照れちゃったのよ。照れてない。次の本がちょこちょこ訂正した。そうそう。だから入れてくれてたからまだ言って見れたけど。フォローでね。その次に言った言葉が、どうする太郎って言ったのよ、うん、こいつがもうすぐに。みんな違う、みんなどうすんのあげんのっていう、うん、その。で、どうすんだ太郎って言われて、その時もう俺は SOS だと思って、雨のもう本当にあの、ごめんつけてくれ。ごめんちょっと俺も恥ずかしすぎるってなって、ごめんちょっと照れちゃってるんだ今僕は。言ったな、はっきり言った。俺、照れちゃってるんだ。だから太郎ちょっと助けに来てくれって。まあ、いや、虹陣を出してくれと。そうね。っていう意味だと思って、俺はなんか急いで、で、まあ同じの感じ出すのもあれだから、ちょっと編集しようと思って。なるほどね。でもそこでソフト買ってたんだよね。編集ソフト。一気にもう。本当に？あの、俺の言葉でじゃないだろ。買ってたろ。いいじゃん、そこは。待ってた、ちょっと前に。だからね、ちょっと見ましたよ。よく見えるように嘘ついたの。嘘ついたよ。でも SOS で俺も一気にもうバテすごいきっかけでしたけど。で、0時きっかけぐらい出したのよ、それで。なんとか出そうと思って。本当にさ。そう、だから、そうよ、ね、編集に対して何も言われたくない。めちゃめちゃ編集してる。めちゃめちゃ編集してるから。めちゃめちゃ編集してる。やってなかっただろ、普段。普段やってないよ。4人でやってる時に一切その編集しようかもなかったの。でも、でも、うん、急に音つけたり。バンバンタイトル入れまくって。字幕とかバンバン入れまくって。で、自分のギャグ、あの、声だけ取って。SE みたいに刺してたもんね、ちゃんと。ブレネーブクゼー。そう、一人取ったよね。参っちゃいますよねー。音だけ取って。めちゃくちゃやってる。そう、作ってる映像見たくなってきちゃったわ、なんか。死ぬほど時間かかってる、マジで。本当に。とんでもなく。太郎はいいとして、いや、マジで高山もう、だってリュウジさんだっぽくでしょ。やば料理のお兄さんのパクリだもん。リュウジさんのパクリかよ。全部パクってる。料理のお兄さん、リュウジでしょあれは。俺はクッキングおじさん高いよ。全く変わってない。全く変わってない。お前。お前。お前レシピパクったんか。パクったんか。パクってないし、あの、だから、か何を、料理をね、あげてんだけど、トントラアヒージョって動画と、家系チャーって動画。あげてたね。見て、あ、だからあれないやつを探してんのよ。いろいろその、組み合わせをね、いろいろ考えて、本当ですか？なんとかアヒージョ、何とアヒージョつなげようかなっていうので、いろいろ考えて、うん、あ、これアヒージョやったことないんじゃないかで調べたら、だいたいリュウジクさんやってんの。やってるリュウジさんだからどうにか外していこうと思ってやってるわけよ。じゃあ追い抜こうとしてたその先先手を打ちたいというそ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 う。あのだからいずれコラボしたいしね。岡井健介の君に決めたでしょ。はい。なんでリュウ俺あポケモンのチャンネルだと思ってたのになんでリュウジさん対に。いやそう。いやそうそう。一発目はさその挨拶だからその雨取ってタオルが取って俺はその次の日の朝にあれを見てちょっと遅かったもんね。そうねちょっと。二人の挨拶動画を見てあやばい俺もやんなきゃダメなんだと動画をなんか生配信してた、ね、俺もう頭から一番やばいのフェニー何が挨拶もなしで生放送しますでサクッとなんかいや俺のやつはだから普段、うん、あの夜な夜なゲームやってるじゃんそうねだからそれをなんかただやってんのもあれだなと思ってやってるだけだから、うんうん、そんな重心かかってないのよだからその重心をかけてないですよっていう感覚でやってるのってやっぱ4人で始めるにだって一番ずるいスタンスだから、うん、ずるいって言われたのいや俺 ゲームやりたかったのやりましょうでやった方がいいから確かにねそのでそれで片玉やってるみたいなあのタイトルあのフェリー、うん、なんだっけタイトルチャンネル名フェニックスの部屋でしょフェニックスの部屋でしょ、うん、で、まあ、結構シンプルなあれにしたじゃん、うんうん、でだからなんかまあシンプルなんだと思ったんだけど、でもこの間、あの普通に二人でいる時に話してたのは、うん、ちょっと名前どうしようかな、みたいな。あ、その、まだ作る前よ。作る前で。で、うん、名前どうしようかな、って。フェニックスのエンペラータイムにしようかな、ずっと言ってない。で、あの、クソやばい。絶対時間。で、絶対時間絶対時間エンペラータイム。これ、太郎読めるって言って。で、言ってて、
あ、だからそういう感じするのかなと思ったらフェリックスの部屋に。めちゃめちゃ面白い。エンペラタイムにすげえよかったのに。すげえ欲しい。だからエンペラタイムいじんだよ。あれずるいよね。俺のエンペラタイムいじんだよ。ビビってんのよ。で今の感じか、その俺は買ってゲームいや、だってそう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 、絶対時間置いてないよ。エンペラタイムって考えてよくやるな。やばっ。で、部屋語りも見た。部屋語りも見た。全部字幕入ってんのね。全部字幕入ってんの。全部入ってんの。あれやれよ、本ちゃんでも。やだよ。練習してんじゃん、お前は。毎日は無理だって、あれ。かかってるぞ、あれ、かかるんだって、時間。全員、隠してるけど、かかってるだけ、本当に。お前もかかってるから。俺は全然かかってない。お前もずっと、大見でも言ってたぞって、かかってる。いや、俺は、大見でも、俺はなんか動画しか見てないから、そういう人。みんなの動画見て、足並み揃えた上で見たら、多分、お前かお前だよ。絶対こっち、絶対こっち、ビリリ玉だぞお前こいつ。丸マインだ。丸マインだ。丸マインです。アビも間違えたからな、ビリリ玉って言ってたからな。俺もビリリ玉って言ってたっけ。言ってた、あのどっかのなんか配信かなんか言ってた。ビリリ玉、俺丸マインだから。そこはちゃんとそういうとこじゃないの。そういうとこだから、知らないっていう感じかな。とりあえずそんな感じで様子見ながら個人チャンネル始まっています。始まったね。あの一番恥ずかしいのは2個目に上げた長澤くんの動画ね。いや、あれあれ何してんのってマジで。山田さんに向けた挨拶。あの動画、俺あれで一番恥ずかしいのが最後、あのナレーションで後輩続くっていうのを後撮りでやってたね。え、ちょっとだけエコーかけてやってるのにコメント誰もそこに触れてない。こだわってるところにね。こだわってるところに。あれやっぱかけてたな。2個目の動画が一番恥ずかしい。クソのなんか変な、こんな言い方しちゃうかもしれない。クソコメが増えるといいね。マジでクソコメが増えてるじゃないか。あんまね、クソコメが欲しいって。コロメが欲しい。言ってほしい。全然言ってほしい。何でも言ってほしい。普通のコメントしづらくなるな。まあでもなんか、おのおのの色がなんか出てていいね。まあね。そうね。俺はもうドキュメント方式で出てる。急に来るかもしれないってことでしょ。急に来るよ。だってもう俺家押さえてるからね。いや、押さえてるからね。押さえてるっていうか。いや、現状もそうだし、今。家押さえてるからね。いや、押さえてるって言いますね。ちょっとそうだな、みんな。いや、もうめちゃくちゃ。走り出した。走り出したな。ここから。いじりたかった、マジで。全員の話せてなかったよ。そう。で、結果、いじったら全員かかってたって。エンペラータイム。全員かかってた。エンペラータイム。俺のパソコン、俺のパソコン、やめちゃいけようぜ。水かけようぜ、水かけようぜ。水かけようぜ。俺のパソコン。お前、いいやつ買ってんな、お前。編集できなくなっちゃう。いいパソコン買ってんじゃねえかよ、お前。編集するんだから。ボケよな。やめろ。ボケてめえ、この野郎。俺はいいからずらしてもいいから。こいつだけやめろ。太郎はいい。俺はいい。俺はいい。部屋もいい。パソコンが。パソコンダメ。やめて。ガレリア。いや、使ってんだよ。いや、使った。まあまあ、おのおの、食べて大丈夫よ。お願いします。お願いします。チャンネル登録。チャンネル登録、よろしくお願いします。待ってた。まとめて。